ガレージ Z33 プレゼントプロジェクトメンバーの吉原です。大塚です。今日は、かっこいいタイヤホイールが届いたということで、取り付けをしていきたいと思います。めっちゃかっこいいって聞いてるんで、これから開けてガチッと、つけていきましょう。はい、よろしくお願いします。行きましょうか。引っ張り目でね、早く開けてもらっていいですか。あ、いいね。フロントもフロントはこれはそんな目立った傷はほんと綺麗なさそうな感じで、フロントもだいぶこのスポークのコンケーブっていうんですかね、そう、入り具合がすごいな。フロントも細いけどタイヤの溝もまだしっかり余ってますね。ちょっと前後でタイヤの銘柄どちらも、ケンダタイヤなんですけれども、モデルがね、モデルがちょっと違うんで、ちょっとこれを前後合わせるかはちょっと今検討中です。これだけねスポークが開いてればグレンブも綺麗に、そうですよね、見えてしっかり中のブレーキキャリパーが、見せてあげないとやっぱり、いや、いいね、かっこいいっすね。スポークホイールやっぱいいね。これも同じアドバンの TC3 ですね。これガンメタになるの？黒ステージ。そうですね、ちょっと今光当たっちゃってシルバーっぽく見えますけども、かっこいいですね。いいね。まずは試着ね。ひとまずじゃあ届いたタイヤホイールを試着していくと、パッとつけていけ、こちらですね。まあ、アップガレージのサービスでも、店頭商品を試着できるというサービスがありますので、一旦まあ借り合わせって感じですね。まあ、無料でね、できますんでね。さあ、この純正タイヤオイルがどのように生まれ変わるのか。今回片側2輪だけ、前後の片側をつけるんですね。なんで、サイドで持ち上げていきます。純正オプションのブレンボ。その中には後期純正の。後期純正。さあ、ブレンボ。ブレンボが当たらないようにね、避けてくれると。あ、いいね。ああ、見えていいですね。いいね。めちゃめちゃかっこいい。これかっこいい。めちゃめちゃかっこいい。かっこいいこれ。これの今回ナットはそのままついてる。ナットは純正のものをそのまま使って、とりあえず、はい、めちゃくちゃかっこいいな、これ。いや、車体の色と待っていいんじゃないか、これ。大丈夫。すげえ。いや、これかっこいい。で、このままリアも、リアも一旦仮付けしていくと。いや、リア太いな。やばいな。完全はみ出そう。ちなみにこれオフセットサイズは、フロントが QJ25 で、フロントが QJ25、 リアが 10.5 の20。じゃないでしょうか。一回下ろしていきましょうか。
これやばいっすよ。これやばいな。これ社会職にもこれで弱くするんじゃない。うわ。いや、あ、いいよこれ。めちゃめちゃかっこいい。あ、よきよき。だいぶよき。あ、上全然入ってない。スライチでございます。今、車庫帳は純正のものが入ってて、フロントがこんな感じです。ちょっとリアも回します。リア回します。うわ、めちゃめちゃかっこいい。もう本当、ね、今でつらい位置だ。そうそう、すごい。